みかんとかもやったい。危ないでよけナイたス。どこで会えばいいんだ。ダメだなんで避けてる？なんでよけて今のダメだろ。もう死ね。あと一個で、ああ、いやもう死ね。Prince of Death, take a good long look. See the wrath of the Golden Order, the Order's justice writ in 殺されちゃう。 This is what's あ become れ of こ your いつ死んでなかっ precious witch. Naught but expired meat and 死ん bone. だと This is じゃ a ろ proper death, oh これ Prince. だって変態に言っ Look た at や this つじゃん。 rotten whore. No more children can be got from this 誰かにボ useless ールを渡した flesh. ような気がします Behold, your mother is dead. えまさかこいつ昨日の寝て This る is 感か。 revenge, you witch. And you ghoul. This is the Eh? wrath of Andy? D. 死んでる。 Hello. Now I can look my honeyed rays of gold. Darius, 殺そう。 honeyed. なんてことをしてくこいつフれたんでしょうィアちゃんを殺したゴミだぞ。あ、先にアイテム回収しよよし Fire of the Golden Order and murderer of my brother. よし Die. だう。弱っ。許 Darius, して Darius. 帰ってきた。帰ってきたフィア君は帰ってこないんじゃああ、なんでわしが渡したからかあいつに。はあ、また騙された。イベント終わんないからこの世界には黄金律っていうのがあってじゃな。エルデンリングはその黄金律を司ってるんだけど、死んだら魂そのまま生き返りますよっていうのが黄金律なのね。でフィアちゃんはそれをやめようっていう一派のお使いの人なのね。でD の兄弟はその黄金律を死ぬほど信仰してる頭おかしい信者だから許さんぞっつって殺しちゃったフィアちゃんのことでグゾさんはさっき修復ルーンっていうのを手に入れたでしょ。する。そう大事なものに多分ある。大事なもののところに多分あるかはい。な。あその上のね左側のこれか。それそうちょっと前になんかデミゴッドたちが大戦争してアダコダの前ぐらいにエルデンリングをぶっ壊されちゃったのよ。うん。でこれはそのエルデンリングをこうなんだろうフィアちゃんたちの一派が望む形に修復するためのルーン。はだからクゾさんはこのままいけばフィアちゃんの一派の望んだ形でエルデンリングを直すことになるかもねっていう。あ、なるほど。なので通常エンディングが一番種類多いんやそういうことなんね。そう、フィアちゃんの役目はそのさっき言ってたやつを生き返らせることだからシオジ君をね。アンデッドまみれアンデッド
アンデッドの味方しますかっていう今分岐点。素直に直しますか、アンデッドの味方しますか、それとも俺の嫁と一緒に新たな律を作りますかっていう話。選択肢が増えちゃそれか全部ぶっ壊しますかっていうゲームこれ。う。今スイッチ。おすすめは俺の嫁と一緒に新たな律を作ること。あれがハッピーエンドだから実質。ああ。岡山エンドはまずいです。岡山エンドもあります。わしのちべん。でもひやちゃんの望んだ形にしてあげたいよな。最後の願いじ言ってたぞ、私の宿したルーンを使ってエルデンリングを修復してくれって遺言で言ってたぞ。まあそれはそれとしてね。仕事と市場を開ける王のかな。素晴らしい。こういう上司の下で働きたい。おーいる。くしゃみで死これ空のくしゃみが。これマジ？赤いくしゃみ。